13の方で。雲の彼方に広がる景色、港を今一緒に始めなきゃ。そう始まらない。準備はいい、走りたい、叫びたい、負けないでいたい。ステージ雲の彼方に広がる景色、なるべく死なないように頑張って死んだらあれあるからね、崩れる。こうするすっげえ。25×250。1月10年ラストヒートはもうしましょう。すごいが出てくるやつですね。なんだこれ。ちょっとこれ、この顔を